ちょっと撮影するんですけど、どいていただけますか？8から15があれですね。中に入れて引っ張ります。これが最初で、2回目からはこうすると分かりやすいんですけど、この親指と人差し指のところの糸を引っ掛けるんですけど、両方手前、親指のところは下から、人差し指のところは上から手前の糸を引っ掛けて、この親指の輪っかに入れる。もう一回、この手前と手前を下から上から引っ掛けて、このまま輪っかに入れる。上から上からで、これで作りたい目数まで編んでいきます。部屋で編んでみました。これは今17目作ってみて、ちょっと表から始めて表で終わるように、なんとなくちょっと左右対称の感じに、まあ部屋なんであんま分かんないんですけど、ちょっと17目の奇数にして作ってます。ちょっと正方形より長方形よりのボーダーにしていこうと思うので、18ぐらいかなを編んでいこうかと思うので。